何これ、画面の前の皆様こんにちは、ベルクラでございます。アウトラスト2来ました。発売日じゃないんですよ、実はあのデモ版が配信されてまして、無料でね、こちら体験版の方をやっていきたいと思います。いやー、冬にさ出るんだけど、今からめちゃめちゃ楽しみだったんだけど、まさか体験版が来るとは、思いもしませんでした。うん、一応コントローラー効くな。もう完全初見でやるんで、まあ、どうなるか分かりませんけどね。エルガムドゥ、ザ・アウトラスト2デモということです。で、ちなみに全部ね、日本語にはならないので、この辺はね、うん、まあ、皆さん感覚でやって、まあ、見てみてください。私もそれでやってみるんでね。うん、いや、昔の私のアウトラストの実況なんて、へんてこですからね。エンジンが、あ、このさ、十字架が逆さになるあたりのセンスすごい好き。なんだろう、この悪魔的な、なんかオカルト的な要素もあるよね、絶対これ。アウトラスト2ということです。うん、ちなみにね、私下ネタもぶっ込んでいくし、恐怖のあまりもう訳のわからないことも言っちゃうんで、そこまでね、よろしくお願いします。お、真っ暗、真っ暗、あ、目覚めた、え、え、え、おいおいおい、崖崖崖崖、あ、メガネ、私大切なメガネ、視力私 0.1 ぐらいのしかないんで、これないとまずいんで。え、今回メガネボーイなの私。いいやん。ちょっと、左、キョキョ。ああ、よかった。ゾフで買ってたやつなんだよ、俺。危ない、危ない。傷ついてない？ああ、はっきり見える。この演出好き、私。あ、出た。ビデオカメラ、これで卑猥なものを撮っていきますね。今回も裸の男が見れるんでしょうか。前回もね、おつんつんの、ボロンボロンしてる人たちをね見ることになりましたから。おお、あそこから落ちたんだな。これでカメラいつもの通りですね。うん、で、安心。何ですか、リン、リンを探せと。墜落したんだね俺ね。この辺になんか素材とか落ちてる。そういうゲームじゃねえから。なんかマグネシウムとかそういうので、なんかこう砂糖とか使って、まあまあまあ、あ、爆弾作る、あ、ジャンプね、乗り越えるボタンも A ボタンだと。コントローラーはもう対応してるからいいね。宝箱とかあってほしいね。ノックします。トントントン、入ってますか？ I'm lost. 入ってたらもう私帰りたい。でも今回さ、事故だからしょうがないよ。前回は自分から言ったんだよ。何これ何これ、え、何これ、わ、見なかったことにしよう。美味しいお肉だった気がするけども、ほう、これ、あ、 L で L 押し込みで、あの、走ることができると。うん、前と一緒だね。サボテンね、こういうところになんかすごいいいものが落ちたりしないの？あ、ちょっと待って、痛い。え？え、サボテンもダメージなの？これ。え、リアル。マジで。そらそうよね。サボテンに向かって突進したらそらダメージ食いますわ。いやー、暗いわ。暗いここ。え？ Is anybody there? なんかいる。Please。あ、ここか。オープン、ゆっくり上げていきましょう。見えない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 。うわー、マジで真っ暗。いや、普通の時計じゃん。何、私ビビってんの。全然怖くないですよ。おじいちゃんね、あの、この程度でね、あ、バッテリーリロード、この程度じゃん。この程度じゃびっくりしない。ちょ、結構私ね、こう見えても
怖いのには耐性がある方なんで、うわー、はえー、すんげーフマキラーやりたい。なんか手でちゃんとパタパタしてますね。開けろ開けろ。帽子とか取っていけないのかね。よかったよかった、開かなくていいんすよ、ああいうのは。基本的には開かなくていい。なんか声、声聞こえるよ。何これ何これ、近い近い近い、ブツブツ言うな。あ、ジェイス、こんにちは。どなたか私の恋人、最愛の恋人を知りませんか。ナイスバディのポンポンポンキュッポンポンキュッポン的な人知りませんか。これさ、第一村人発見しました。え、入ってった、中に入ってきましたわ。あー、武器ないかな、武器、武器このままじゃ振りすぎるやろ、互角の戦いに持ち込めないやろ。あ、水水、ブワッ、いや、ちゃんと「おえ」って言うわ。何これ、さすがのグロですわ。食欲失せた、今深夜でやってるんですけども、夜食でも食おうかなと思ったんですよ。いや、バッテリーはね、でもね、探していきたいところですよね。絶対閉まると思ってたから。知ってんだぞ。何あのデブ。なんかラッパーみたいな、ラッパーみたいなのいる。よし。こんにちは。ラッパーですか？え？ラッパーの方が、住んでらっしゃいますか？え、いない。いない。嘘。密室？密室かよ。え、これさ、これここじゃあるまいな。あ、ここに隠れるんだ。何？で、ラッパーだよね、どう考えても。あ、ゲロ袋的な。いや、今回もあるんですね、こういうのに隠れるの。全く訳がわからないくなるじゃないか、こうなると。まあ、いざとなったらここに隠れましょうよ、じゃあ。あ、いいね。例によって私、バッテリーを見逃すことも多々あると思いますけども、その辺ご了承ください。おい、そこあったぞって言っといて。その頃にはもうこれゲーム終わってると思うんだけど。こういうところにバッテリーがない。いやー、行きたくねえな、これ。あー、暗い、暗い、暗い。家の中入りましょうか。うわ、何これ。うわー、人形遊び。私の小さい頃と似てる。私の小さい頃もこういう風にね、引きちぎって遊んでたりしてましたね。まあ、言うても私もサイコパスなんで、あなたたちの仲間みたいな。モンモンモンっていう漫画がありましたよね。うん、好きでした。ふざけるなよ、本当に胃が痛くなった。大谷さんのも後で、いや飲んだ、さっき。そういえば、え、ちょ何これ、自動ドア開いたと見せかけてしまう、開いたと見せかけてしまうみたいなやつでしょ。知ってる知ってる。でも先にこっち行きましょうか。あ、これね。あ、開くの？あ、開かないよね。よし、行きましょう。もう嫌な感じだな、この辺も。いや、バイオの体験版も相当怖かったけど、セブンね。これも前に進むのが嫌になってきますね。あ、でもチュートリアルだから、これあれだね。基本的なことを踏んでくれるんだね。ということは逆に考えましょう、このゲームの特性を。そういう時は襲ってこないってことですよ。うん、
大丈夫ってこと、要は今はね。だってまだほら操作教えてもらってないやつとかあるから、ほら例えば、ちょっと後ろがある、例えばほらなんか投げキスするとか、カラスを捕まえて焼肉にするとかさ、キャンプを開くとか。おい墓じゃねえか、マジかよ、入ってくんこれ。あ、明るい明るい、よかったよかった。うわうわうわ、何これ、うわ必要以上に近づいちゃう、逆に近づいちゃう。あ、ここでなんかの犠牲儀式が行われたんだろうね。あ、なんか赤ちゃんとかをどうかした？フォレストとかでもね、そういうのありますからね。うわあ、赤さんたち？まあまあ私フォレストで見慣れてますからね。十字架になってる。明かりでか、うわぁ。いや、まあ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 、むごいよ、むごい、確かにむごい。うわぁ、人形でしょどうせ。現実受け入れてがないから私は。ほう、木馬乗ろうかな、今から私乗ろうかな、乗って遊ぼうかな、童心に帰って、童心に帰るわ。わーい楽しいなーみたいな、ママおっぱいみたいな感じ。入んのこれ、ママのおっぱい吸いたいわ今。今すぐ吸いたいおっぱいを。ダメか、無理か、行けってか、行きますよ。ちょっと待って、あのね、あの全く予想だにしない事態が起きたんだけど、何なのあれ、ギリギリまでバッテリーをあれ充電しませんよ、おかしいやろ今の。いや、あのバイオハザードじゃあるまいし今の。いたやろバイオハザードで、ああいう大抵触手投げつけてくださいね。ごめんごめんごめん、後ろからやめて、ほんと後ろからやめて、前からはいい、せめて前から話しかけるな私に。おい少女よ。あ、明るいとこいいわ、うん、あ、教室先生今帰りまし来ましたよ皆さん、今から授業始めますね。視聴者の皆様、今から授業始めます。これがベルクラ企画かね。ベルクラ企画の勉強しましょう。ね。あ、開かないよ。開かないよ。あ、開いた。うわぁ、学校やめて、マジで。学校とかマジでやめて。ここに入れはしないと。こういうところでバッテリーがあったりするかもしれませんからね、よく探しておきましょう。こっち開かない。あー、胃薬戻ってきそう私もう。わあ、夜の学校ってめっちゃ怖いよね。夜の学校って怖いかエロいかのどっちかだと思うんですよ。ごめんなさい、読む院のおじさん残ってたみたい、読む院のおじさん残ってたみたいな。みんな先生ちょっと挨拶だけしてくるわね。さっきの美少女の人はどうしたんかな。私ちょっと美少女の人と今話す、ちょ今撮ったのか絶対撮ったでしょ今。マジかよ。ふん言わない。近い声、近い、私の頭の中で鳴った今。朝6時だからさ、
もうちょっと静かにして。ああ怖い怖い怖い。ふふふふふふん、おふんみたいな、あほんふんほほんみたいな感じで言われたよね。え、これジェシカのミュージックボックスだって。ジェシカ今回すのよくないんじゃない。いやー回しちゃった。これ今回すのよくないと思うんだよ。あ、連打すればいいのこれ。置いときます。ごめんなさい、ほんと勝手に勝手にやっちゃってごめんなさい。あ、ユニコーンの絵。あはんほほほ。にゃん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 、パチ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 してる、パチパチしてる。うるさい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 。はいはい、わかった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 。うん、先生が悪かった。うん、先生が悪い、先生が悪い、全部先生が悪い。ごめんなごめんな、ほんと先生が悪いと思う。でも謝んない、ごめん。そんな生徒にはね、後でお仕置きするから、ね、おティンティンをなんかパーンパーンやるから覚悟しとけよ、ほんと。なあ、あれ閉められてる今度また。うわちょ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 、思わず私ワコムタブレットを押してしもうたわ。勘弁して、あのワコムタブレットを押して、現実に急に引き戻されたマジ。いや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 、おかしいやろ。今の誰ですかね、読む医のおじさんですかね。新任の、ベルクラと言います。今日、ここにね就任いたしました。私の受け持つ授業はね、保健体育でございます、ね、保健体育、皆さんにね、追っ立つような授業をね、していきたいかななんて思います。え、これさ、どこも行けなくなってんだけど、マジやめて。ほんと、あの人間ってね、追い込まれると生存本能が働いて追っ立つんですよ、ね、真面目な話。え、何これ光ってる、めっちゃ光ってる。あ、入れた。嘘やろこれ。ええ不思議。なるほどザワールド。いやいや違う違う、全然なるほど納得できない今の。全然納得できないから今の。あ、外、あ、雪景色。もうすぐ冬ですからね。っていうかアウトラストの発売が冬になるんで。あ、開かないぞ。あ、開いた開いた。引きドアだったみたいですね。押してましたわ。あ、きれいきれいきれい。うん、よし、カメラカメラもういいやろ、目が痛くなるから。ジェシカ、私の彼女かな。いやー、やっぱね、学生の頃ね、ちょっと恋愛したかったなーなんて私思いますね。制服着てる彼女みたいな、一回も、一回もね、できたことないんで。わかる。パッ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 パン。パンパンすんぞ、俺。うわぁ。私の恋人。あ、これでマウスを向けるんだ。マウスの声だ。あー、触手プレイ。ちょっと。嘘でしょ。触手プレイこんなとこでやっていいの？ちょっと、一応調べましょうか。おじちゃん、先生。で、いや、これまずいやろ、通るの。端っこ、走り抜けますよ、私。いいですか、走り幅跳びの余裕。こうよ、こういう反復横跳びよ。これがね、陸上で鍛えた腕だから。入れんのかいここ。ごめんね、入るよ。待て、ごめん、言い過ぎた。光ってる、お前のハゲ、お前のハゲ。ちょっと待って、ごめん、カツラあげる。この前道路で見つけたカツラあるんだよ。
この前見つけたんで、道路でカツラをさ、ぽーい、それあげるから。いやごめん、ほんとごめん。おいジャンプ、おい私このジャンプで痛い、ごめん、ほんとごめん、ジジイてめえ、いつかいつかいつかやってやるからな。なあジジイの腰じゃここは登れんやろ。いやそこにいるのかよおい。ジジイじゃない、でもハゲ、でもハゲ。そんな夢を見たんだ。うほい、元陸上部の私に追いつけると思っているのか。来てみろ。メガネまた。そんな、ちょっと待って、それまずい、それ落ちん、落ちん、落ちん。どっちにしろ死ぬんやないか。チンシロティンティンも飛んじまうんやないか。もうあのさ、ほんと痛い演出得意だよね、アウトラストって。がぜん楽しみになってきました。もうねもう玉ヒュンしてるんだけど、もうすんげえ男、今見てる男の人たちみんな玉がヒュンなってると思うんだけど、これしょうがないっしょ。今のシーンやばいやろ。これ他の実況者みんなタイトルつけるやろ。俺おディンティン持ってかれたみたいな、潰されるゲームやってみたみたいな、そんなわけで、ご視聴の方ありがとうございました。この冬ね、今年の冬、いや来年の冬なのかもしれないけどね、これが出ましたら、クリアまで、ね、頑張っていきたいと思いますので、前作ともども、どうぞよろしくお願いいたします。ベルクラでございました。皆様の良きゲームライフを。チャンネル登録は PC の方は画面のアイコンから、携帯機器でご覧の方は下のチャンネル登録ボタンの方からどうぞよろしくお願いいたします。